勝第2戦、名古屋グランパス VS ガンバ大阪。本日のマッチコミッショナーは高畑俊成、審判アセッサーは小畑慎一郎、主審飯田純平、副審前田園春弘、副審岩田博義、第4の審判員上村敦史。続いて黒と青のユニフォームアウェーチームガンバ大阪、ゴールキーパー背番号18藤川陽介、ディフェンダー背番号22王ジェソン、ディフェンダー背番号8岩下圭介、ディフェンダー背番号6キム・ジョンヤ、ディフェンダー背番号4藤原博、ミッドフィルダー背番号15近藤康之、ミッドフィルダー背番号7遠藤康人、ミッドフィルダー背番号13阿部裕樹、ミッドフィルダー背番号10二川貴弘、ミッドフィルダー背番号11倉田修、フォワード背番号29パトリック、リザーブはゴールキーパー背番号16田尻健、ディフェンダー背番号3西野隆、ミッドフィルダー背番号17両親智和、ミッドフィルダー背番号19大森幸太郎、ミッドフィルダー背番号21入口洋介、